それで兄上はいずこに？わかりません。では本当に捨てられたのですか？いいえ、私についていた女中の節が生まれ在所の江戸へ連れて行ったことは分かっているのですが、そこから先はお節はおそらく追っ手を恐れて行方を隠したのでしょう。そなたが健やかに育ってくれるのは嬉しい。それにつけても思うわ。捨てられたあの子が哀れで悲しくて、この26年どんなにつらかったことか。直忠殿、母上。不憫な子ほど可愛いと思うが母の罪。直忠殿、許してくだされ。もったいない。私は重さも母上の慈しみを受けました。母上、私はこれより兄上を探しに参ります。そして必ずお連れします。どうかそれまでは。直忠殿、頼みます。そして母の代わりに詫びてくだされ。償いを。母上、母上。おめえは玉屋の久蔵の娘おひさだ。そうだよ。なんで俺たちの後をつける？お前たちの悪事の尻尾をつかむためさ。神妙に押し。なんだと？親父の二の前に慣れてんのか。お黙り。お父っつぁんの敵を取ってやる。何や？待て。
面白い娘じゃないか。なんだてめえ。八幡鳩地面が出てくる。ふざけるね。九郎。ふざけてはおらん。あの鳩が悪さはやめるとの八幡様のお告げを知らせてくれたのに、お前ら分からなかったと見えるな。てめえ俺たちが泣き込むたまる紫組だって知らねえのかい。知らんな。この野郎。なかなかやるじゃないか。俺は赤関三十郎だ。墓地とはいえ殺生禁断の寺で殺し合いとはぞっとしないね。ハトポッポの旦那、私は人呼んで南蛮お龍。手を引いてくださいよ。だがあの娘は預かっていくぞ。勝手におしよう。おいお龍、なんで邪魔したんだよ。何さ、お前たちのね歯の立つような相手じゃないよ。何？紫食おうぞ。他を。倉橋屋。はよく考えておくんだな。はい。おりゃびっくりするじゃないか。何者だ。はあ、おそらくは八幡鳩九郎と申す浪人者の手の者。八幡鳩九郎じゃと。ああ、なんやら得体の知れないやつです。軍師、身元を洗ってみよはい。鳩九郎様、ここが私のお店。ちょっと寄ってってくださいまし。お嬢さん、おかえりなさい。おかえりなさい。新吉、安助、この方はね、八幡鳩九郎様といって八幡様の化身なのよ。え？冗談だ。いいえ、お使い鳩までいてね、私はさっき危ないところ助けていただいたの。危ないところですって？ええ、赤関のやつつけていって。そんな、お一人じゃ決して動いちゃいけねえとあれほど。分かってるわよ。鳩九郎様、この二人はね、私の仲間なの。いや、仲間だなんてもったいねえ。いや、あっしはお嬢さんの親父さん、玉屋の久蔵親分の子分なんです。ほう。三人で紫組を潰そうというのか。ええ、久蔵親分が3年前
赤関のやつに殺されなすったんです。親分赤関のやつに親分しかして。お父っつぁん、親分町奉行はちょっと調べただけで無罪放免にしたんです。きっと紫久保が手を回したんですよ。紫久保？へい。紫組は表向きは口入れ家業ですが、裏へ回ると無法のし放題。そいつらを操ってるのが紫久保なんです。いつも紫頭巾で顔隠してやして、その正体がさっぱりわからねえんです。恐れ多くも将軍様の向こうを張って闇の久保だなんて言ってるんですよ。噂じゃほとんどの大名旗本や豪商が将軍様より紫久保を恐れ敬ってるそうです。けしからん。悪を恐れてはのさばるばかり。その赤関はもとより紫久保を懲らしめてやろう。まあ、なんという心強いお言葉。新吉、こうなったら100人力ね。へえ。ちょっとごめんなさい。旦那、本堂に紫久保と倉橋屋ってのがいましたよ。倉橋屋さんが？知っているのか？はい、深川の佐賀町で札差両替をやってる大店なんです。鳩九郎様、ようこそおいでくださいました。家内のさよに大番頭の駐在門でございます。紫久保に呼ばれたそうだな。はい、さようでございますが。倉橋屋。はい。紫久保様はその方に紫組の株を一株買わぬかと仰せられじゃ。株をでございますか？その株を買えばその方が大名旗本に貸した金が焦げついても紫久保様のご意向で必ず取り立ててくださる。それだけではないぞ。こういう仕事で人儲けをしたいとき、役人どもを抱き込み迷惑な御用金をもみつぶす、そういうことが自由自在になるわけだ。どうだな倉橋屋、一株5万両、そう高くはないぞ。お断りいたします。何？倉橋屋は代々不正な手立てではなく身を粉にして働き、お客様へ誠実一筋に尽くして信頼を築いたのでございます。甘いぞ倉橋屋。これからはそんなことで済むようではない。5万両を惜しんで100万両の信頼を潰す気なら、まあそれもよかろうがな。そして今日暮れむつ八幡様の境内で返事をするようにと言われたのでございます。なるほど。5万両とはさすがに話が大きいな。紫久保の言うことに嘘はなく、潰すと言ったら必ず潰すのでございます。そうか。現に先のご老中本田佐渡守様も紫久保に逆らって急死なされたとか。鳩九郎様、あなた様は八幡様の化身とか、どうかお助けくださいまし。紫久保がいかほどの力を持っているかは知らんが、面白い。相手になってやろう。旦那、話は聞きました。本気でおやりなさるんです。そうだ。でも旦那、紫久保などに関わって兄君探しのは一体どうなさるんです。さだ、俺は兄上のことを片時だって忘れたことはない。心配するな。紫組の奴らが動き出したぞ。
おごる平家は水鳥の羽音に驚いて滅びたが、鳩に怯える紫組もそう長くはないな。我らの狙いは紫久保。雑魚の命は取らぬが少々痛い目を見るぞ。さだ、話してやれ。へい。紫組もだらしがないね。なんだと？そうならてめえでやってみろ。ああ、いいともさ。いくら出すんだい？よせよせ。織はあいつに惚れてんだよ。なんだって？ふん、男嫌いの南蛮お竜。その看板に傷つけられちゃ黙っちゃいられないね。おお。それじゃあなんであん時撃たなかったんだ？ふざけんじゃないよ。はばかりながらこのお竜さん、お前ら仲間じゃないんだよ。おいお竜、お前は高めの見物と決め込んでるが、倉屋屋の5万両とお前は関わりが終わりだぞ。何言ってやんだい。お前らがどっから5万両持ってこようとも私の知ったこっちゃないよ。そうですか。それじゃあ八幡様の境内で紫久保を一網打尽にしちゃいましょうよ。だが紫久保の正体は不明だ。まずその正体を暴かねばならん。だから紫頭巾引っ剥がして。いえ、それが紫久保とどうしてわかるんです？トカゲの尻尾はいくら切っても生えてくる。悪も同様だ。さだ、紫久保をつけてその正体を見届けるんだ。合点で。じゃあ私もやるわ。じゃあ足もお供しやす。足も。いや、お前たちは敵を撃たねばならん大事な身。間違いがあっては困る。ここは忍びを心得た定に任せてくれ。定之助さん忍びなんですか？道理で目つきが悪いはずですね。おいおい、冗談言っちゃいけませんだ。忍びは盗人と違います。そうよ。なんて言ったって鳩九郎様のお供ですもんね。ねえ旦那、お久さんたちなら信用できますし、江戸にも詳しいはず。例のことを頼んでみてはどうなんで？そうだな。なんです？鳩九郎様のためでしたら何でもいたしますわ。ね？そうか。実は私は兄上を探している。まあ、兄上様を？旦那はね、実は彦根藩の。さだ。彦根の生まれで、兄君は生まれてすぐに捨てられなすったと。どうして？それなんですが、旦那と兄君様は因果のことに双子だったんですよ。不憫な子ほど可愛いと思うが母の妻。
直忠殿、許してくださもったいない。私は王様母上の慈しみを受けました。母上、私はこれより兄上を探しに参ります。そして必ずお連れします。どうかそれまでは。直忠殿、頼みます。そして母の代わりに詫びてくだされ。償いを。母上、母上。私とて母上と同じ思いだ。何としてでも兄上を探し出したい。そしてまず詫びたい。これからは兄上の苦労を私が背負って立つのだ。なんと優しい。鳩九郎様、八幡様がついているんですもの。きっと見つかりますよ。ええ、鳩九郎様そっくりな方なんてそうざらにはいませんからね。それがそっくりってわけじゃねえんだ。それはどういうことなんです？お気の毒に兄君様は顔の右半分にあざがおありになるそうで。そのあざが私と兄上の運命を分けた。決して下手人探しじゃねえから注意して頼みます。はい。来たか。倉橋屋、紫公方様に返事をお聞かせいたせ。きっぱりとお断りいたします。後侍、お前の許しか。いいや、倉橋屋さんは紫組の株などは5万両どころか一文の値打ちもないと先を読んだんだろう。何？紫組と紫公方の悪運が尽きたということだ。ふざけるな。お前が鳩九郎か？いかにも。紫公方様に盾をつくとは言語道断。待て。だが昼あれば夜あり。その夜の闇を支配する紫公方の運は夜とともに尽きることなし。よく覚えておけ。倉橋屋さん。はい。奴らは決して5万両を諦めはすまい。今夜から警戒を厳重にするんだな。はい。でも5万両と申しますと千両箱で50個。なかなかな音では運び出せぬと思いますが。だがお内儀のおさよさんなら運べる。おさよが？それは一体どういうことでございますか？おそらくおさよさんを人質にして5万両を運び出す。卑怯者は手段を選ばぬものだ。私をですか？そうとしか考えられんので、まあ警戒は厳重にするが、お内儀自らも十分に用心なさるよ。はい。私は早速新吉さんや出入りの鳶の頭と相談して持ち場を決めます。新吉さん、お頼みします。では。しかし
いつ仕掛けてくるのでございましょうか。もし長引けば私どもはともかく店の者たちの体が気遣われます。その心配は無用のようだ。と申しますと？あれを見ろ。鳩黒様。明晩四つ三条紫。一体いつの間に？ほんの先ほどまで、いえ、鳩九郎様をここにお迎えいたします前までかようなものはございませんでした。では奴らはまだこの家の中に？倉橋さん、店の者たちに会っておいた方がいいようだな。では店の者の中に紫公方の一味が？まさかそのようなことが。店の者たちは一度身元も確かでございますし、数年来一緒に暮らしてまいったのでございますもの。だが紫公方の手はわずかな隙も見逃さず忍び入ると見ていい。怪しい者がおりましたでしょうか？女中のおみよ、お苗木同様武家育ちだ。どうしてお分かりで？生まれ育ちは立ち居振る舞い、言葉遣いの端々に出るものだ。恐れ入りました。家内は小普請組で300石いただいております牧村平左衛門様の三女。おみよは御家人の遠藤様の御女で牧村家よりずっと家内についております。おみよが怪しいのでございますか？いや、それは分からんが、とにかく明晩四つが勝負だ。はい。兄上、この江戸の一体どこにおられるのですか？鳩九郎様お目覚めでしたか？ああ、ゆっくり休ませてもらった。まあそれはようございました。あら、お布団まであげてくださったんですか？居候だからな。まあ兄君様、まだ何の手がかりもないんですよ。江戸中のめぼしい岡っ引きには頼んであるのに。お久さんはせっかちだな。昨日頼んだばかりではないか。でも旦那、これはお邪魔でしたか。バカなことを申すな。嫌な定之助さん。そんなことよりも紫公方の方はどうであった？ええ、それなんですが、旦那、面目次第もございません。お前がしくじったか？ええ、3人の偽公方を使ってごまかそうとしやがったんですが、その手には乗らず屋形船から紫屋敷へとつけて忍び込んだんですが。奴らは何をするにも必ず船を使うはずだ。となるとここは四方八方堀に囲まれてますので大変です。大川沿いの上の橋、中の橋、下の橋、それから松永橋、豊島橋、本木橋とこの辺りを取り巻く橋桁を見張れば大丈夫かと思いますが。
特にこの中野橋から田中橋を経て豊島橋へ出る中堀が大切だ。真吉、お前はここを見張ってくれ。じゃあお嬢さんには中野橋の船宿淡金から見張ってもらいます。それがいい。早速他の見張りの手配をしてくれ。どうなさいやした？道潮になるのは何時頃だ？四つ頃だと思うんですが。そうか、紫組が来るのは四つ頃。棚、その頃には水位が上がって船はどこへつけても丘に上がれます。考えたな。鳩黒様、ここでしたか？どうした？女中のおみよの父親遠藤伊十郎は自分の屋敷を紫組の賭場に使わせてるそうです。やはり関わりがあったか。これはやはりおみよが。奴らは口を下げやがったんです。そうだ。覚悟の死ですかね？いや、殺してから針に釣り上げたんだろう。見ろ。忠左衛門、すぐ前へ。安助、おみよの実家遠藤の屋敷はどこだ？森下町です。よし。遠藤伊十郎だな。奴らの手がここまで伸びてるとなると、お内儀の父牧村殿にも。牧村殿はご在宅か？旦那様はただいま退出しております。退出？はい。行く先は？わかりません。安助。これじゃどれが紫組の船かわからないわ。牧村さん、うまく頼みますよ。万事心得ております。お内儀が危ない。誰の許しを得て死体を下ろしたの？申し訳ございません。奉公に一度集めろ。関根様、お話ししましたように今宵四つ紫雲が来ますので一度お見張りいただしておりますれば。たまれ。わしは南町の筆頭与力関根じゃ。たとえ紫雲といえどもわしがいる限り参りはせぬ。集めろ。おふみ、関根様のお調べがある。台所行ってくれ。はい。あなた、紫雲は私よりあなたを傷つけて脅すつもりなのでは？それぐらいで済めばよいが、十分用心してな。何かあったら大声を上げるんだよ。はい。何でしょう？あれは確か鳩九郎様の。この後は八幡様のお使いなんだよ。何か言ってるようだが。町方だ、開けてくれ。なんだお前。これだけか？はい。
お内儀は奥の間ですか。番頭、奴は何だ。裏口だ。おさよは預かった紫。関根様、あなた様のせいでございますよ。奉公人を集めて宮に行ったために家内が。バカ！あなたが紫雲の片棒を担いだんでございましょう。わしときは勘弁ならず。わしは与力だぞ。こちらこそですか。与力様に何をする。お上にさせつくのが。お上。やめろよ。鳩九郎様、もしかしますとこの者は紫雲の。なんていうことを。いや、この人は紫雲に操られたんだろう。操られたこのわしがか。さよう。おみを殺したのは我々に隙を生じさせるため。町方の者がここへ来るのも奴らの筋書き通りだったのだ。では家内はどのようにして連れ去られたのでございましょう。おそらく連れ出したのは牧村平左衛門。牧村様は家内の実の父親でございます。だからこそお内儀は黙って連れ去られたのだ。なるほど。では牧村様もおみよの父親同様紫雲の手先。そうとしか思えんな。私はもう何が何だかわからなくなってしまった。鳩倉様、ちょっと。旦那。鳩九郎様、紫雲は倉橋屋のお内儀におこそ頭巾をかぶせてこのお屋敷へ入ってきました。よし、お前たちは外を見張ってくれ。お内儀。鳩の旦那、南蛮織一杯食わされましたね。ここに入ったのは軍四郎と私ですよ。織生、お前は紫雲の一味ではないと見ていたが間違っていたかな。どうでしょうかね。話によっちゃ鳩の旦那の味方になるかもね。どういうことだ。5万両持ってくる。バカな。ちょいとお待ちよ。いい35万石の若様。おい鳩、お前の調べはついてる。双子の片割れを探しているそうだな。おとなしく手を引け。もうこうなっちゃあんたに勝ち目はないよ。そうかな。何しやがんだ。こいつを借りるぞ。てめえ卑怯だぞ。お前たちと無駄な切り合いをするのはごめんだ。帰らせてもらうぞ。やるね、ハトポッポの旦那。頭巾を取ってみろ。牧村様ですよ。お内儀の父親の牧村だな。じゃあ牧村様が紫雲なの。いや、利用されたんだろう。新吉、仏を頼むぞ。殿、
実は倉橋屋さんが行方知れずになったそうで。何？はい、昨夜旦那様が牧村様のお宅へ行くと言って私もお供したんですが、途中の屋敷町で行方がわからなくなりました。よし、そこへ案内してくれ。はい。ここでございますが。ここで消えたのか。はい、もうそうとしか思えないんです。ここはどこだ？はい、ここは合病屋敷で向こうが香り屋敷なんです。妙な名前だな。香り屋敷というのは香の匂いがするからだそうで、合病屋敷というのは合病で顔に布を巻いた隠居がいるからだそうなんですよ。なるほど。旦那、この屋敷のどこかに何かの仕掛けがしてあるんではないですかね。うん、ちょっと見てきます。お下さん、この両屋敷の持ち主を調べてくれ。はい。お食事にございます。何者でございましょう？小物の類であろう。捨ておけ。それより食事じゃ。次は隣か。これが香り屋敷、合病屋敷。どうも合病屋敷の方が怪しいようなんで。この両屋敷は一つ庭でつながっているのか？ええ、この境は白い壁で仕切られております。何か仕掛けは？調べてみたんですが何もねえようなんで。鳩九郎様、香り屋敷は大目助の大久保様の領でして、体の弱いお波の方様が住んでいるそうです。大目助？へえ、大物ですね。合病屋敷の方はどうだ？目付の平松蔵之介様の隠居で、合病人はその隠居平松喜庵様だそうで。大目付に目付、互いに関わりがあるな。ええ。しかしまさか大名旗本を取り締まる大目付や目付が紫久保だなんて。もしそうだとすれば、大名や旗本の内情を手に取るごとく知っておるゆえ、どうにでもできるぞ。おお、なるほど。紫久保は大久保相模守か。鳩九郎様、どうやってやってくるんです？まあ待て。紫久保がそうたやすく正体を表すとは思えんな。ええ。鳩九郎様、裏口に気味の悪い顔もけが。何？嵐屋さん。旦那様、一体どうしてこんなことに？香る屋敷をな回ったところで急に捕まってしまって気を失って。香り屋敷？
さよおさよおさよ。倉橋屋、出向いてくれて手間が省けたぞ。おさよをお返しくださいませ。10万両と引き換えだ。10万両。嫌ならおさよは生きたまま埋められる。どうじゃな。出します。お出ししますからおさよをお返しくださいませ。お願いいたします。ついに倉橋屋も世の前にひれ伏したか。それでよい。倉橋屋、よく聞けよ。明晩5つ、その方の船着き場より10万両を積んだ船を漕ぎ出し、大川をまっすぐ下るよ。もし尾行の船や船中にそち以外の人影を見つけたら、おさやは海の中に沈む。分かったな。わかりました。はい。では場所は分からんな。でも確か近蔵のようなところでございました。やっぱり香り屋敷か神戸屋敷が臭いですね。よし、近蔵があるかどうか調べてくれ。へい。さあ旦那様。あの両屋敷、なぜあのようにくっついているのか。おかけなさい。八幡鳩九郎とは妙な名前ですね。そうですかな。当屋敷に昨夜不審なことがなかったかとお尋ねだそうですが、決してそのようなことはございませぬ。そうですか。つかぬことをお伺いするが、当屋敷と隣の屋敷とは何か関わりが？ございませぬ。妙な匂いがいたしますな。おそらくお香の匂いでございましょう。いや、香の匂いに混じってアヘンの匂いが。まさかそのようなことは決してございませぬ。失礼いたした。平松様、平松清様。平松蔵之介はどこだ？本郷の小石川片町です。行ってみよう。ここで待っていてくれ。へい。喜安殿は実父ではない。お気の毒にも幼少より先代同様豪病で、当屋敷を一歩も出ることなく育てられたゆえ、家督を継がず私を養子にしてあの屋敷へ移られたのだ。いつのことですか？そう6年ほどになる。お隣の大久保相模守の領と同敷地にあり、土塀にて仕切られているのは何か事情がおありですか？いや、単に相模守様のご好意にてと聞きおるが。喜安殿のご両親は？すでにお亡くなりになられた。
では喜安殿のご幼少の頃を存じおる奉公人などはおりませんか？もはや一人もおらぬ。先代が隠居と同時に全て入れ替わったはずだ。どうでした？当屋敷の古い奉公人を探し出してくれ。隠居の喜安についてもっとよく知りたいのだ。次は大久保相模守か。簡単には行くまい。紫久保様がお越しになる。丁重にお迎え申せ。はっ。倉橋屋の内儀に案内してくれるのか？またこの屋敷か。穴の居心地はどうだ？おい、八幡様のお使い場とも紫公方様の軍師たるこの俺の知恵にはかなわんようだな。主人が罠にはめられるとも知らずにおさよの串をこっから喜んで加えていきよったぞ。万之助、あの二人を頼むぞ。分かった。関根様、倉橋屋が船で千両箱を積み始めました。いいか、お船手組には話がつけてある。倉橋屋の船をつけるんだ。旦那様、本当にお一人で参るのでございますか？仕方あるまい。頼みの津田の鳩黒様もどこへ行かってしまったかわけわからないし、さあさあ早くして。鳩黒様、一体どこへ？早くしてくれ、早く。待つ間にもう一汗かくとするかな。紫雲。関根、手を引くのだ。引けばその女をくれてやるが、
引かぬとその女と心中したいとなって堀割に浮かぶことになる。手は引きます。引きます。どうぞ命だけは助けてくださいませ。助けてくださいませ。そろそろ5つになります。鳩九郎様はとうとうお帰りくださらなかったのか。南蛮お龍ともあろう者がどうしたことだ。まあ短筒の借りもある。助けてやれぬばなるまいな。さあ。紫久保のやつ、私の荷をただ取りしようとしやがったんだよ。2とは何だ。新式の連発銃さ。これか。もっとすごいやつだよ。その銃を弾薬付きで1000丁よ。そんな物騒なものをどこで手に入れた。南蛮船だよ。南蛮船？ああ、そうさ。私はね、こう見えても村上水軍の末裔で海賊の女頭目だよ。なるほど。大変な姉子なんだな。旦那、一体今まで私を何だと思ってたんです？まあそれはまともな女じゃないとは思っていたが。チェ、憎らしい。ところでその荷をどうする気だったんだ。紫久保に売るつもりだったんだ。紫久保がなんでそんなものを。そんなことは分かりゃしないよ。ともかく倉橋屋の5万両とその荷を引き換えに渡すつもりだったんだ。それはあいつ。何しやがんだ。龍、二なりがハゲ。死んだって吐くもんか。お前たちに取られるぐらいならね、海の底に沈めちまった方がマシだ。散々な目に遭わされちまって、それもこれもみんな旦那にその短筒を持ってかれたせいですよ。それは悪かったな。そうよ。ねえ、鳩の旦那、紫久保に代わって私のに買ってくれない？特にお安くしとくからさ。それで私に5万両持っているかと聞いたのか。35万石の若様ならそれぐらい持ってるだろう。ないね。もっともあったとしてもそんな鉄砲なんぞは買わん。宝の持ち腐れだ。そのようだな。どうだお龍、私と一緒に紫久保をやっては。いいわ。あいつは許せない。でも旦那、その前にここからどうやって抜けんのさ。心配はいらん。聞こえるだろう。深川材木町空き屋敷の中、鳩。足や手を岸へつけろ。
倉橋屋、よく来たな。おさよはどこでございますか。おさよ。焦るでない。千両箱はまさか石ころ詰めではあるまいな。めっそうもない。お調べください。調べい。間違いございません。倉橋屋、よく紫組の株を買ってくれたな。約束通りおさよを返してやる。おさよ。おさよ。これってどういうわけだ。わけ後だ。それよりも近くは見つかったか。それがまだなんです。よし、続けてくれ。へい、おりゅう。おさよ、しっかりしてくれ。よし。旦那様、お食事の用もしてございますが。それよりな、少し休まさなくては。でも本当にようございました。中座もちょっと。はい。牧村様のことはな、おさよにはしばらく黙っててくれよ。はい。鳩九郎様、今までどちらに。すまなかった。お内が戻っているということは10万両は取られたな。はい。だが必ず取り返してやる。おりゅう。はい。南蛮おりゅう、よくも抜けと。待ってくれ。おりゅうはもう紫久保の一味から抜けたのだ。倉橋屋さん、よろしく。おりゅう、奴らの行方を探せるか。任しといて。荒海お庭同様に育ったおりゅうさんだよ。だがお前一人では心細いな。何言ってんだい。私にはね、100人からの手下がいるんだよ。そうか。奴らが10万両を船から下ろすにはかなり手間取るはず。倉橋屋、船を頼む。相模守、しかと預け置くぞ。はっ。鳩九郎とおりゅうに逃げられました。ここだな。ユキ、鳩九郎様どこなの？ねえ、教えてユキ。あ、新吉帰ってたの？へえ。どうかしたの？何かあったの？いえ。お嬢さん。いえ、いいんです。いや、変よ。何があったの？お嬢さん、鳩九郎さんはいいお方です。でもあのお方は彦根藩の若様。やだ、新吉ったら私ちっともそんなこと考えてなんかいないわよ。それなのに。いやね。ねえ、ゆき。お頭、みんな出発しましたぜ。そうかい。鳩の旦那、私の勘だとね、奴ら明石町の貸しに船をつけたと思うんだけど。私もそう思う。大久保相模守の下屋敷があるからな。松、やっとくれ。
兄貴どうする？おいらちょっと様子見てくるよ。紫久保、お嬢さん、お嬢さん、お嬢さん。連れて行け。どうしたんです？兄貴が中に入って。中？しまった。旦那の鳩だよ。新吉義貞が香る屋敷に佐渡。入ってろ。新吉、お嬢さん。私も鳩倉様と会えない。お嬢さん、何するんだよ。お嬢さん、早まっちゃいけねえ。死んじゃ負けだ。新吉、あっしは鬼になって敵取ってやる。お嬢さんのために。新吉、お嬢さん、あっしは前からずっとお嬢さんを。私はもう。お嬢さん、何があろうとお嬢さんはお嬢さんだ。何の変わりもありゃしねえ。新吉、お前そんなにまでして。新吉、
おい若いの出ろ。やろう。三十郎来たな、鳩九郎。強いな。お嬢さん、やりやしたぜ。鳩九郎様。お医者さん、新吉、よかったな。殿、地下道が見つかりやし。よし、案内しろ。旦那。さだ、布を取ってみろ。平松蔵之介だな。じゃあここの合病の隠居と二役で。うん。それってと紫久保はこいつですか？いや、紫久保は平松殿のかような姿にしたやつだ。でもなんでこんなことを。おそらくは平松殿は俺の話を聞いて隠居を不審に思い探ろうとしたんだろう。先を急ごう。まだ息がある。お波の方殿、何故このようなことに。紫久保は私を連れて合病屋敷から逃げようとしました。しかし私はもうこんな暮らしには耐えられなかった。あなたは本当に大久保相模守の正室ですか？紫久保にお家騒動の時つけ込まれ力を借りたのが間違いでした。相模の神様で手足のごとく使われ、私は薬だとアヘンを吸わさ思いのままに。なぜあの時私に言わなかった？紫久保がどんなに恐ろしいか。紫久保は合病屋敷の平松喜安ですな。で、奴はどこにいるんです？分かっておる。おそらく相模守の下屋敷だ。じゃあ手が出せないじゃねえですか。旦那、どうします？
八幡鳩九郎は八幡菩薩の化身だ。いかなる悪にも立ち向かっていくぞ。鳩九郎め。紫公方様、当屋敷ならたとえ鳩九郎といえども手出しはできません。何卒ご安心くだされ。こうなってはもう猶予はできぬ。勘助、旗本どもに下知してかねて用意の地雷を爆発させい。お待ちくだされ。一体何をなさるのです？江戸中を火の海にしてその廃墟の上に世の国を築くのだ。闇の久保が真の久保になるのだ。めっそうもござりません。そのようなことに加担はいたしませぬぞ。おお、ならばしねい。バカめ、当家の家臣はすでに世の廃墟よ。行け勘助。待て。古今東西、世に悪の栄えた試しなし。我鳩九郎、八幡大菩薩になり代わり天誅を下してやる。
兄上。見たか。俺が貴様の片割れだ。兄上、聞け。俺は親を呪い、世を憎み、お前を妬んで闇の世界に生き、君臨してきたのだ。兄上、母上は兄上のことでどんなに悲しみ、辛い思いをし、苦しんでいられたことか。母上が今の際にそのことを話された。私に詫びてくれ、償いようと申されました。私と同じ気持ちだ。だからこそこうして兄上を探し求めて江戸へやってきたのです。それが誰？お前らに俺の苦しみ怒りが分かるものか。世の母上はおせつだけだ。おせつは俺のために強病に侵された先代平松蔵之介の妻となった。それはこんな顔の俺にも都合が良かったのだ。俺も強病人になった。所詮俺とお前は陰と陽、生と邪、かくなるも宿命だ。俺はお前を倒して闇の久保から誠の久保になってやる。兄上、分かってくれ。必ず正義は勝ち、悪は滅びる。ならば来い。正義を滅ぼしてやる。兄上。兄上、なぜ外したのですか。正義は必ず勝つ。そうではないのか、鳩九郎。兄上。鳩九郎、頼む。この蔵者ともこの俺を吹き飛ばしてくれ。この顔だけは晒したくない。見てごらん。あれは相模守の下屋敷だよ。おかげで10万両は帰り、江戸は明るさを取り戻しましたが、肝心の鳩九郎様が亡くなられたとは。本当に。私はなんだかここにふっと鳩の旦那が来るような気がするんだよ。ええ、定之助さんが焼け跡にこの印籠が埋まってたから亡くなられたに違えねえと言ったけど、あっしは信じられません。何しろ八幡様の化身ですからね。そうだ、きっと八幡大菩薩に戻られたんだわ。あ、
ユキよ。さらばいつかまた良き出会いを楽しみに、鳩九郎。ちょっと待っとくれよ。鳩の旦那どこなのさ。鳩九郎様。新吉。母上、兄上はいわば私の分身でした。私の悪を、煩悩をすべて一身に引き受け、苦しみ悩み、そして母上のおそばへ参ったのです。母上、どうか兄上をしっかりと抱きしめてあげてください。旦那、これからどうなさいます？お屋敷へお帰りになりますか？いや、今まで通り市井に住み、世の悪と戦うのだ。へい。雪だ。